最強のパワーアイテムであるですね、観葉植物なんですけども、実はね、ある状態になると最悪のネガティブパワーアイテムになってしまうという側面があります。今回ですね、その5つの状態をお伝えしますので、ぜひね、すぐに対処して本当に最強のパワーアイテムにね、チェンジしてあげてください。あなたと住まいを笑顔にする専門家、一級建築士の矢野慶三です。幸運住まいチャンネルへようこそ。このチャンネルは家を活用して幸運を引き寄せる方法をお伝えしております。ということでね、早速本題に行きましょう。今回はこちらです。貧乏神とかね、これ大凶の凶の強運をですね、引き寄せてしまうということで、超危険な観葉植物の5選って話をしたいというふうに思うんです。この観葉植物って言ったらですね、幸運を引き寄せるね、すごい強力なパワーアイテムでもあるんですけども、こういうね、パワーアイテムっていうのは実はデメリットもあるんですよね。それが一体何なのかっていうと、この使い方によってはですね、強烈なマイナスエネルギーを出すってことがあるんです。例えばね、ここにプラスマイナスゼロがあったとしたら、パワーアイテムっていうのはすごいこっちの方まで力がぐーっとプラス方向に行くんですけど、あることをするとこのプラスマイナスとゼロ境ポーンと反対側に飛んでいってですね、同じぐらいマイナスの数字になっちゃうことがあるというふうなね、そういうのが実はパワーアイテムのデメリットであったりもするんですけども、ただね、この観葉植物、正直ね、諸刃の剣のところもあるんだけども、ただですね、この観葉植物の恩恵というのは非常に大きいところがあります。なんでですね、この観葉植物のメリットはたくさんあるので、どうにかね、この諸刃の剣にならないように、マイナスにボーンと飛ばないようにするってことをね、やっていただきたいなというふうに思います。なので、そういった意味でもどうにかね、うまく使いこなしたいアイテムの一つだというふうに思いますので、今回のこの動画を見ていただいたらですね、貧乏神とかですね、この大凶の凶の強運をですね、引き寄せる観葉植物の5選とその対象がね、手に入りますので、最後までご覧ください。そして動画の一番最後にですね、質問に一つお答えするコーナーもありますので、お楽しみに。そして各種プレゼントで、ね、概要欄の上のリンク先あるんで、そこからね、ゲットしてみてください。よろしくお願いします。ではですね、まずその1はですね、どういったものかというと、こちら、枯れた葉をそのままにした観葉植物なんですよね。実はですね、先日もね、観葉植物の話をした時に、ここにね、あったモンステラの葉っぱが1個黄色くなっていたのをですね、指摘されてですね、ちょっと私も恥ずかしくなったっていうのがあったんで、私もね、人のこと言えないなっていうところはもちろんあるんですけども、ただですね、これ気がついたら、この枯れた葉を取り除くようにするっていうのはとっても大切なんですよね。実はですね、これ、以前ですね、すごい意味深なことがあったんで、それがですね、こちら、ある成功者にね、私の家に来てもらった時に言われたことがあったんですよ。その時に言われたのが、観葉植物に枯れた葉をつけたままだと、その人自身がちゃんと真心を込めて扱っていないなと思われるっていう側面があるというふうに言われたんですよね。あとはですね、やはりね、見た目も悪いので、この、ね、金運も実は下がるんだと、その成功者の人に言われて、実はね、その人が言いながらね、枯れた葉っぱをね、プチプチと先に取ってくれたという経験があってですね、で、頭が本当上がらないというか、もうね、頭が下がるような思いしたんですけども、実はですね、今言ったように、その場で枯れた葉を取り除いた後ですね、なんとその年の売り上げがね、私の事務所 1.5 倍になったという経験があるんですよね。なのでこれ、ね、私の実感としてもすごくあるんですけども、とにかくですね、枯れた葉をそのままにつけたような観葉植物を持ってるということ自体ね、その人の気持ちがちょっと落ちてるということもあってですね、なのでね、丁寧に枯れた葉っぱを取って見た目をきれいにしてあげる、そういうね、対処をするという心配りがですね、いろんな金運とかをね、呼んでくれるんじゃないかなというふうに思うんですけど、とにかく、それをやるとですね、パワーがバーンと上がるというふうに思ってください。そしてその次、その2ですが、その2はですね、葉っぱが枯れただけじゃなくて、木全体が枯れてしまった、観葉植物が枯れちゃったよという状態。これね、実際私も今まで観葉植物枯らしたこと実はたくさんあるんですよね。なのでね、この YouTube で喋ってるから、育てるのがむちゃくちゃ上手かというとそうでもなくてですね、どうしてもね、やっちゃうのが、多くはですね、多分ね、水のやりすぎによる根腐れが多いんじゃないかなと。そしてもう一つは日照不足ですよね。この2つが多いんですけども、このね、例えばしっかりとした枝があって、そして、ね、葉っぱが全部落ちてしまうと、これ枯れてしまったなっていうふうになってですね、また芽が生えてこないかなと、ずっと罪悪感のまま置いてしまうという傾向があって、これね、ずっと1年ぐらいそのままにしてしまうような人もいたりするんですけども、これね、実は本当に枯れたかどうかっていうのはですね、この幹のところ、例えばこういうやつだったら難しいんですけど、ちゃんとね、幹があるような観葉植物であれば、幹を触るとですね、その幹がひんやりとしているかどうか、それをね、感じていただいたら、まだ水が通っているので、まだね、復活する可能性があると。
そうするとね、季節が来たら芽が出る可能性があるので、まあ、そういった時はですね、半年ぐらい置いておくっていうふうにしてもいいかもわかりませんが、これね完全に枯れてるのに置いた状態にするとですね、これ見た目も NG ですし、そこのねやっぱりエネルギーがだだ下がるっていう傾向があるんですよね。なのでね、これ完全に枯れたかどうかっていうのはなかなかね、見分けがつきにくい人もいるかもわかりませんが、とにかくですね、枯れてしまったなと思ったら本当にね感謝して手放すということをね、してみてください。これはね、多分、どこのエリアでも大体行政では、燃えるゴミとかでですね、まあ、切っていただいて燃えるゴミで捨てるってこともできると思いますからね、ぜひそういった形でね、ちゃんと処分してあげてください。そしてその次その3はですね、このね根腐れで匂ってくるものっていうのがあるんですけども、観葉植物っていうのはですね、もちろん見た目がねよくって、そして何たくねこの観葉植物からいい香りがしてくるみたいなねことがあるんですけど、逆にねこの根腐れするとですね結構根が腐ってくる。これね水のやりすぎで根腐れっていう病気になってですね、根が腐ってくるとすごいね匂いがしたりとか、あとね小バエが発生するような時があったりするんですよね。私もね一回経験したことがあって、うわーと思ってですね、すぐにまあそれ感謝して処分したんですけども、とにかくですねそのような状態になるとネガティブなエネルギーの象徴のようにその観葉植物自体がなってしまうということでですね、とにかくこの水のやりすぎっていうのが大きなね、まあ、被害を呼びやすいっていうのがあるので、まあ、気をつけてみてくださいね。その時はね本当にもう諦めてすぐに処分してですね、その匂いが出ないように、そして小バエみたいなものが発生しないようにするということをね、ぜひ 心がけてみてください。そしてその時その4はですね、この虫がついてしまったものということで、もちろんね観葉植物は生き物ですから虫がつくこともあるんです。私もね実は以前ですねエバーフレッシュ大好きなんですけども、小さな葉っぱがねあってすごい樹形が綺麗んですけども、なんか急に元気がなくなってきたなと思ってじーっと見ていたら白いブツブツがいっぱいですねついていて、うわこれ虫だと思ってびっくりしたことがあります。でその時にですね、私がですねかなりショックを受けてですね、どうすればいいかっていうのでいろいろネットで調べたらですね、その殺虫剤をね撒けばいいということが分かったんですよね。そしてね私はその殺虫剤、例えばねその時は、エバーフレッシュと入れて虫って書いて対処法というふうにね、調べたら、出てくるんですよ。なので、その樹種に合わせて、調べるといいと。そうするとね私はそのとにかく殺虫剤を撒いたんですけど、あまりにもね冷静さを欠いていてですね、もう殺虫剤の半分ぐらいやっちゃったんですよね。そしたらもうこれで虫も大丈夫だろうと思ったら、そのままエバーフレッシュが枯れてしまったということがあってですね、本当にですね、冷静に対処したいところだなと思うんですけども、まあ、初めはねなかなかわからなかったりします。なのでね、虫がついたら、とにかくですね、その、対応の仕方があるんですけど、やりすぎるとねダメだから、少し長い目で見ながら、1週間とかね10日ぐらいかけて虫がね減っていくかどうかっていうようなやり方の方がいいんじゃないかなというふうに思います。ただねこれね絶対やめてほしいのが、虫がついたまま気づかずにずっと放置するっていうのがですね非常にまずいと思ってほしいんです。なのでね、ここで観葉植物はね、毎日水やるものじゃなくて、まあ多分ですねどうかな1週間に1回か2回ぐらいしかあげないようなものが多いはずなんですよね。あとはね、まあ、霧吹きとかでシュッシュッシュッってかけるときに、その観葉植物の状態、まあできればね週に1遍ぐらいは、その状態を眺めてあげるということをやってほしいというふうに思います。気がついたらすごい、もうダメになっていて、よくよく見たら虫がいっぱいついてて放置していったということにねならないように気をつけてください。ただねこの話をすると、まあ、虫がつくから観葉植物なんか買う人の気持ちがわからないっていう人もいたりするんですけども、ただね、これ観葉植物を一回飼い始めるとですね、家の中にたくさん置きたくなるような、そういう豊かな気分も出てくるんですよね。なのでねよかったらね観葉植物飼ったことない人は、今日話している内容もねと思うかもわかりませんが、一回飼ってですね、そしてね、あることに対して自分の心がねどういうふうにして柔らかくなるかということもね意外と感じてほしいなというふうに思います。そして、ね、最後にその後としてお伝えするのが、意外と気づいていない観葉植物のこの状態って話をしたいんですけども、観葉植物っていうのは、まあ、水さえやればいいっていうわけではないというところがあってですね、それ一体何かっていうとこちらなんですよね。葉にホコリがついていないかっていうのをよく見てほしいんです。例えばここにあるねモンセラとかの葉っぱにですね、まあ、ホコリがついていないかみたいなことを、まあ、見てあげてほしいという感じなんですよね。でね、これ実は、ホコリをつけたままにすると一体何かというとですね、マイナスエネルギー、極端なマイナスエネルギーになったりするって話をしたと思うんですけども、ホコリをつけたままだったら本当にねパワーアイテムが、本当にねネガティブパワーアイテムになっちゃったりすると
いうことがあります。なのでですね、さっきもちらっと言いましたけども、霧吹きでね、水をねパッパッパってあげるのはこれ毎日やってあげてもいいようなことなんでですね、霧吹きしながらこうね葉っぱを触りながら大丈夫かなってやってあげるとかですね、そういった形のことをしてあげてですね、とにかく我が子のように愛情を持って接するとものすごくいいパワーをね発してくれるというのを言うんでしょうかね、そういう状態になるんでですね、ぜひですね、観葉植物と仲良くやっていくっていう思いでですね、あなたの家の中をですね、ジャングル状態にしてもらえたらなというふうに思います。はい、ということで、最後にまとめをしておきましょう。一つ目はね、枯れた葉がついたままのやつはですね、本当にエネルギー下げる。本当にね、葉っぱ全部枯れたやつ取った後、本当にね、私その年本当に売り上げが 1.5 倍になったっていうね、思い出があるんですけども、ぜひねそういったことも含めて、やってみてくださいね。で、二つ目はね、完全に枯れた、もの、これもですね、触ってみて確かめながら、長く置いてもね、季節が春ぐらいまでになった時まで置いて状態を見るっていうのも一つですけども、完全に枯れてるやつの場合は完全に枯れてるんでね、その時はね、感謝して捨ててくださいね。そして3つ目ね、根腐れと、病気になってですね、それが匂い発生したりですね、あとはね、コバエが、出たりとか、とにかくそんな状態になってたらすぐにね対処しなきゃいけないというふうに思ってみてください。そして4つ目もね、虫がついた状態をねずっとそのままにしておくとですね、本当にね取り返しがつかない状態になるので、最低限週に一遍ぐらいね、しっかりと見てあげてください。そして最後はね、歯にホコリがついているとこれもねエネルギーをガーンと下げるので、気をつけてみてください。はい、ということで今回の話ね、実践できそうなところから実践してぜひね、実感してみてください。そしてね、それ以外にもね、観葉植物の話とかいろいろしてるやつがですね、私の公式 LINE の方にあったりします。これね、概要欄の結構上のリンク先あるんで、よかったらそこからね、申請してみてください。今ですね、非公開動画で風水でやりがちな危険な間違いという動画をはじめ、残りね4本の動画もプレゼントしております。はい、そしてね、それ以外の各種 SNS もですね、いろいろ情報発信してるんですけども、これ概要欄の下の方にリンク先ありますので、ぜひねフォローお願いいたします。そして一つねお知らせなんですけども、この電磁波防止シールドをですね、携帯に引っ付けて話をしてですね、その時揉まれても痛くないんですけど、これをねつけていない状態で話すると、かと揉まれたら痛い痛い痛いってなると、これね電磁波ストレスっていうので体が過緊張している状態だということがね分かってきてるんですけども、よかったらねこういうね電磁波防止シールドをですね、スマホとかパソコンにつけるっていうことをね、検討されたらどうかなというふうに思います。この詳細はですね、概要欄の結構上の方にですね、ありまして、そこから、教えてあげると、その先にねこの動画もあってね、見ていただけるので、ぜひね笑ってやってくださいね。よろしくお願いします。それでは最後にねご質問にお答えするコーナーですということですね。今回いただいたのはこちらです。マーキングって色付きってことですかという質問。これはね、泥棒が入るときに玄関周りのところに、どの家が入りやすいかっていうのをマークをつけるっていうことをねやっているのをね動画で何回かお伝えしたことあるんですけれども、そのマーキングのことなんですけど、マーキングっていうのはマークをつけるっていう意味で、別に色付きかどうかっていうのはね、関係ないと。黒でやる人もいれば赤でやる人とか、色をつけて判別するようなことをねする人もいるから、とにかく不自然に何かを書いているようなものがあったりとかしたら、それが泥棒がこの家が入りやすいかどうかのマーキングだというふうにね思っていただけたらというふうに思います。ぜひね、あなたの家も玄関周りね、チェックしてみてくださいね。そして最後にねもう一つピックアップコメントがあるんで、そっちも紹介しましょう。今回いただいたのはこちらです。最近焼き塩を再び作るようになり、玄関に置いています。外出先から戻り、玄関の扉を開けると視界に入る焼き塩を見るたびホッとしていました。結界となって守ってくれている安心感を得ていたのかもしれません。住まいと掃除力の協力タッグのお二人の お話とても参考になりました。ありがとうございますということでね、これ掃除力のマスターさんと公開収録をした時のですね、感想として入れていただいていたんですけども、マスターさんがですね、玄関というのは、中と外をつなぐところの結界だと、例えば神社に入る時の鳥居みたいな場所なんだっていう話をね、されていたんですけども、本当にね、この考え方って素晴らしいなというふうに思います。それに関する感想なんですけども、こういうふうに焼き塩を置きながらね、玄関そういうふうに見立てていくっていうのはとっても素晴らしいというふうに思います。ちなみに、この動画ですよね、公開収録の後に有料のね、セミナーもやってるんですけど、そこのね有料のセミナーのところをですね、後日販売してもいいって話になったので、近々ですね、ちょっと整理をして販売もねさせてもらおうと思います。またねコミュニティとかの掲示板とかにね発表しようというふうに思いますので、どうぞよろしくお願いいたします。はい、ということで今回話はこれで終わります。今日一日があなたにとって本当に素敵なようなことを心からお祈りしております。最後まで聞いていただいてありがとうございました。